ざいます。よろしくお願いします。お名前はチャリムです。お名前はキヌンです。朝ごはんを食べましたか？いいえ、食べない。スヌンさんは、いえ、食べません。ジリムさん、お元気ですか？はい、元気です。スヌンさんは、はい、元気です。今日は何曜日ですか？今日は水曜日です。今日は何日ですか？はい、バイ。はい、mana na? バイバイ。28日です。ジリムさん、日本、ジリムさん、住みは何ですか？本を読むことです。ジリムさんは本を読むことです。家族は何人ですか7人です。ジリムさんは？8人です。誰がいますか？両親と姉と兄二人と妹と私です。ジリムさんは両親と兄と姉2人と妹、弟、私です。将来は何人ですか5人です。ジリムさんは？6人です。お母さんは何歳ですかはい、48歳です。ジリムさんは？48歳です。お母さんはどんな人ですか？はい、綺麗な人です。ジリムさんははい、厳しい人です。